してんの？うん。行くんだ。まだ行けるな。4キロ ?3 キロ ?3 キロ。4キロ行った。ね。これ限界は何キロなんだ？ 4キロまで。電波届かないと思う。電波届かないんで。じゃあ帰ってくるのかな。うん。帰ってくる？まだ帰ってくるな。雨が消えた。
今1600メーター。あと1キロ。そろそろスイッチ入れるか。うん。帽子ももらおう。あと516メーター。あと516メーター。高さ50メーターだから。あ、来た来た。あ、そうだ。はい、切りました。下ろします。はい、お疲れさんでした。まだバッテリーがすごく動ってるからちょっと